はい、改めまして皆さんおはようございます。おはようございます、今日のワークショップ、はい、今日のワークショップはワードプレス 6.1 のアップデート内容を見てみようというテーマで、企画しました。で、ワードプレス 6.1 実は、公開されてからもう1ヶ月半近く経つのでちょっと遅いんですけれども、この内容がもし皆さん気に入っていただけるようでしたら、来年ももっと頻繁にその更新ごとに、内容を見ていくような企画ができたらいいなと考えています。私は、ベンと言います。もともとオーストラリア生まれなんですけれども、30年以上日本に住んでいます。2014年からワードプレスを使ってますので、何年ですか、8年くらい。ブロックエディター前のワードプレスも少し使ってましたし、ブロックエディターになってからますます使うようになりました。ですね、4年くらい前にワードプレスの、カスタマーサポートをするのがきっかけで、それまではプライベートで使ってたんですけど、仕事でワードプレスを使うようになりました。で、今年からは、フルタイムでそのワードプレスのプロジェクトに貢献していきたいということで、こういったワークショップを開催したり、また他の方々も世界中で開催してますので、そういった人のサポートということを行っています。何か教えたりしているときに聞いている側がなるほどと理解する瞬間が大好きです。なので毎回のワークショップで言ってるんですけど、皆さんもなるほどという瞬間がありましたら、もう声に出して言っていただいてもいいですし、 Zoom のチャットにもなるほどと入れていただいたら、私も、ね、力をいただいてプレゼンができますので、よろしくお願いします。はい。あとこのオンラインワークショップという形式なんですけれども、先ほども話しましたが、ワードプレスプロジェクトの、トレーニングチームが、公式に開催しているものです。なので英語のワークショップはだいぶ増えまして、毎週5個から10個開催されていて、それが徐々にいろんな言語で行われるようになっています。最近だとバングラデシュ語とか、ギリシャ語とかで、私はこの日本語のバージョンを半年前から続けていますが、基本的にはどなたでも開催することが可能です。なので皆さんも何か共有したい、公開したいというのがあれば、ぜひ教えてください。オンラインワークショップは、共に学ぶ場ということをコンセプトにしていますので、どなたが質問してもいいですし、どなたが答えてもいいです。必ずしも私が答えを全部知っているわけではないですので、お互いに情報共有を行っていけたらいいなと思っています。また、オンラインワークショップは録画され、後日 wordpress.tv にアップされますので、万が一欠席された場合なども録画を確認することができます。はい。では今日の内容に入る前に、一つ皆さんにお尋ねします。ワードプレスの更新をまず皆さん意識しますか？そして意識する方はどういった時に意識されますか？Zoom のチャットに入れていただいてもいいですし、音声で答えてくださっても構いません。ワードプレスの更新は意識されますか？そして意識する方はどういった時に意識しますか？意識します。はい、はい、意識します。はい、特にメジャーバージョンアップの時は意識しますし、あと、メジャーバージョンアップして、インストール要件とかが変わる時ですね。例えば PHP 5.4 とかが切り捨てられますとかっていう時とかは、意識をして、で特にお客さんとかが古いサーバーを使っている時はワードプレスじゃあどうしますかみたいな話になってくるので、なるべく気をつけて、更新情報とか気をつけて、見てるようにしてます。じゃあもう更新がされる前からもこういう更新がもうそろそろ来るみたいな、そういう情報も拾っていってるっていう感じ？そうですね、はい、はい、ありがとうございます。
私は意識しません グーテンベルクとかですね、ブロックエディターになるときは意識しましたね。どんなふうになるのかということが不安だったんで意識しましたけど、今はですね、意識しなくてもどうせいい方向に向かうに違いないと思ってますので、全く意識しておりません。大丈夫です。他の方はどうでしょう。チャットの方に石原さんは、いつも最新にしておきたいので意識しますと答えてくださってます。私も、一般ユーザーだった頃は正直意識してなかったです。自動で更新する設定にしておいて、で、更新されるとメールが届くんですね。アップデートしましたって言って、あ、アップデートしたんだっていう感じだったんですけど、カスタマーサポートの仕事を始めてすごく意識するようになりました。っていうのは、アップデートして壊れるサイトとか、うまくいかないサイトが、お客さんのサイトがあるので、だいたいその頃からですね、いつ頃アップデートがあるのかなと、この頃仕事が忙しくなるかなみたいな、という感覚で、更新を意識するように私はなりました。最近だとですね、こういうワークショップも開催してますし、ブロックエディター、やっぱりちょっとあと一歩っていうところが結構あったんですね、この1年、2年くらい。で、最近の更新でそれがどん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 、機能が増えてきて、あれしたかったっていうことができるようになってきたので、今はどちらかというと楽しみな気持ちで私は更新を追ってます。今度は何ができるようになるかなっていう感覚で見ています。ひとしさんも意識しているとチャットに流してます。そしてとしさん、更新リリースを事前に調べるまではしないですけれども、意識はしているという感じですね。ありがとうございます。皆さんいろいろな意識で更新を見ていたり、見ていなかったりしているということですね。今日は、この最近公開されたワードベース6.1、毎回ジャズミュージシャンの名前が付けられるんですけど、今回はミーシャというミュージシャンの名前がついています。この、更新内容を、実際にテストサイトも開いて見ていきたいなと思っています。で、今スライドのリンクを共有します。今、ズームのチャットの方に流しましたが、私が見せている同じスライドの PDF です。後からも見ていただくこともできますし、例えばこういった部分のリンクをPDF の中から開いていただくこともできますので、必要に応じてぜひ使ってください。こういった6.1とか6.2とか大きなリリースがあると、ワードプレスの公式ブログに、そのリリース内容の紹介の、投稿が出るんですね。で、今日は、この公式ブログのこの投稿の内容、その順番に従って、更新内容を見ていこうと思います。ここまで質問とかなかったでしょうか？いざ、内容にでは進んでいきたいと思います。まず、今回の6.1で、何といっても、新しいテーマが出ました。これが一番大きいと思います。ワードプレイスは毎年その年号の名前を取ってテーマを公開しているんですけれども、来年2023年なので2023というテーマが、出ました。で、今回のテーマにはそのスタイルバリエーションが、豊富に用意されているテーマになっています。で、このスタイルバリエーションというのをちょっと見ていこうと思うんですけど、もう一つ、今回のテーマはアクセシビリティ対応ということが結構重要なポイントのようです。アクセシビリティに完全に対応していないテーマも、ワードプレスでは公開することはできるんですね。ただ、やっぱり近年アクセシビリティすごく謳われてますし、大事なことですので、今回公式に公開された2023も、しっかりとアクセシビリティに対応して、対応したテーマになっています。ちょっとじゃあこのテーマを見ていこうと思うんですけれども、私が用意したサイト、ローカルで今回立ち上げてますけれども、プラグインは、これはちょっとデータをインポート用に使っただけなので、プラグインは何もない状態です。
で、テーマも2023、最新のそのテーマを使っています。で、ちょっと空っぽのサイトだと面白くないので、いくつかこう、デモのダミー投稿を入れてはいるんですけれども、これが、今見えているのが2023のデザインになっています。まあ、シンプルな感じですかね。左上にサイトのタイトルが小さくあって、こちらにメニューがあります。で、今、ブログページなんですけれども、まあ、投稿がこう、並んでいて、下には、まあ、ちょっとしたフッターがあって、ページに飛ぶボタンがあるという感じですね。まあ、特に何かこう、このままだと、私個人的にはあまり魅力は感じないんですけど、まあ、綺麗なシンプルなテーマという感じです。で、今回の売りは、このスタイルバリエーションなので、こちらを見ていこうと思います。外観の、エディターというのをクリックしていただきます。で、ここにサイトエディターという機能が出るんですね。これはサイトのデザインを更新する場所です。サイトのコンテンツは、投稿とか固定ページという場所で編集するんですけど、デザインはこのサイトエディターで行います。で、ここの右上のこのボタン、スタイルというボタンなんですけど、これが今回新しく、まあ、新しいわけじゃないですけど、強化されて、紹介でされています。で、ちょっとこれ出てますけれども、このスタイルというのは、テーマを変えずに、サイト全体の、例えば色合いを変えるとか、タイポグラフィー、その文字の大きさ、形を変えるとか、まあ、レイアウト、そのマージン、パディングなども、そのページごとに、ブロックごとにではなく、サイト全体を一気に変えることができるんですね。以前グローバルスタイルなどと呼ばれていたこともありました。今回はこの表示スタイルを押しますと、ここに10種類のスタイルが用意されています。で、これが2023の強みです。1個のテーマファイルの中に、ある意味そのデフォルトとプラス10個のデザイン、要するに11個のデザインが1個のテーマファイルの中に入って、変えることができるんです。例えば、こちら NAS なんですけれど、NAS をクリックすると、サイトの、色合いがまず変わりました。紫のなんかグラデーションのバックグラウンドになりましたし、このボタンのデザインも変わりましたね。もともと四角いボタンだったのが、丸くなった。これはそのサイト全体のボタンが一括で変わるということです。とか、ちょっとこう下線が引かさるとか、そういうデザインの変更がある。ブロックアウトをすると、これだいぶデザインが変わりました。左上に小さくあったサイトのタイトルが、まずデデーンと大きく表示されるようになります。あとは、例えば、ここのフォントですね。実は、これがデフォルトです。これがデフォルトのフォントで、ブロックアウトだとフォントも変わります。車体になったりしますし、画像もこれ変わりました。投稿のアイキャッチ画像、まずこの赤い色味に変わったのと、ちょっとわかりますかね。ここ角が丸くなってるんです。で、こういったデザインも、サイト全体に一括で適用できるのが、サイトエディター内のスタイル。で、この2023は、そのいろいろなスタイルを11個含んだテーマということになります。ちょっと簡単にだけ他を見ていきますが、カナリアだと、これページの、マージンですね。マージンが大きくなり、画像もこう左上だけ丸くする。ちょっとスタイリッシュな感じになってます。エレクトリック、ブドウ、マリーゴールド、巡礼。これ、背景がテクスチャーついてますね。ちょっと、ズームだと分かりにくいかもしれないですけど、一色単ではなくて、テクスチャーがついてます。ピッチ、
シャーベット、ウィスパー。はい。で、これはいずれも同じテーマファイルなので、その例えばアクセシビリティとか、裏のコードの部分は、どれも同等に、どれも一緒なんです。その裏のコードの組み立てとか、アクセシビリティの観点とか。ただ、その表向きのデザインが、たくさん用意されていて、コロコロ、まあ、自由に変えることができるっていうのが2023の売りです。一般のユーザーも結構これは面白いんですけれども、多分そのテーマ作成者とかデベロッパー側も使えると思うんです。過去の、まあ、今までのワードプレスのテーマ、例えばこう、テーマ作成者が売っていて、で、顧客が色味を全部赤に変えたいとか、色味を全部青に変えたいっていうと、結構これ、CSS コードが必要だったりするんですね。結構なプログラミングをして、そのどのページも、どの機能もしっかり色が変わるようにとか、しっかり文字の大きさが変わるように、プログラミングしなければいけなかったんですけど、今回はもう一つのテーマファイルの中でいろんなパターンをパッケージ化できるので、例えばそのテーマ作成者側は、もう事前に赤っぽいテーマ、青っぽいテーマ、緑っぽいテーマというのを用意して、あとはお客さん側に、じゃあその中から好きなのを選んでくださいといった感じで、まあ、わざわざコーディングしなくても、いろいろなテーマのバリエーションを提供しやすくなっています。で、もちろん、ここ何か選んだ後に、さらに編集をかけることも可能です。例えば、このブロックアウトというのにして、何でしょう。例えば、背景のこの色を、背景の色だけちょっと薄くしたいなとか、これもまたサイト全体で変わっている設定なんですけれども、バリエーションを決めて、そしてそれをさらに編集をかけるといったことが可能です。で、今は色だけ変えましたけれども、タイポグラフィーを変えたり、そのブロックごとに、例えば段落ブロックの色だけ変えたいとか、例えば引用ブロックのタイポグラフィーだけさらに変えたいといったふうに、サイト全体のブロック単位で編集を加えることも可能です。で、何か編集を加えてまずかったなと思ったら、左上のこの戻るボタンで編集戻すこともできますし、ここの点3つを押すと、デフォルトにリセットというのもあります。なので、もう完全にこう、戻したいというときには、デフォルトにリセットを押すことによって、デフォルトになりましたし、こちらのテーマも元に戻った、リセットするということが可能です。はい。ちょっとこの内容で質問とか、ちょっとこれ見せてほしいなとか、そういったことはないでしょうか。スタイルバリエーションのメリットも分かってもらえましたかね。ちょっと分かりにくいですかね。これは、質問なんですけれども、はい、これは自分で新たなスタイルバリエーションを作ったりして、保存したりすることもできるんですか？はい、そうです。ちょっとこの表というか、フロントエンドではできないんですけれども、裏で、.json ファイルだったかな。ですね。テーマ JSON？テーマデーションです。そうです、そうです。が、今、簡単に私見せられるかな。ちょっと待ってくださいね。今、これ、ローカルで立ち上げてるんですけど、はい、おっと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 。これをサイトフォルダー開いて、これ、いけるかな？いや、私、変にこういじらない方がいいかな。どこに入ってる？ APP の下かな？ APP の、パブリックの下、パブリックのコンテンツのテーマの2023のスタイルかな。はい、
ここに、10種類ですか、1、3、4、5、6、7、8、9、10、10種類ですね、デフォルトと10種類。なので、ここに、もう一つ自分で新しい .json ファイルを作って入れると、どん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 増やしていけます。はい。ありがとうございます。はい。千原さんもチャットで、なるほど。ありがとうございます。自分でもスタイル作ってみたいと。ありがとうございます。じゃとりあえず、これは一旦ここまでにして、次に行きたいと思います。結構すごいんですね。その色だけじゃなくて、もうブロック単位の設定も変えて、スタイルとして保存できちゃう。その角丸にするとか、画像ブロックはどうするとか。本当に色以外の部分もトータルで指定できるようになったので、まあ、一つのテーマファイルの中にテーマが11個入っているような感じだと思うんですね。ただそのやっぱりアクセシビリティとかコーディングをする側としてはだいぶ楽になったというのが今回のメリットです。石原さん、既存のスタイルのファイルをコピーして編集したら試せるのかな？はい、試せると思います。試せると思います。これ先ほどのスタイルですね。ちょっとやってみますか。ちょっとやってみて、これがうまくいくかわからないんですけれども、例えばこれを、名前を、ベンっていう名前にしてみますか。中身はどうなんだろう。中身は、変に開かない方がいいですね。変に開かないで。このまま、ちょっと更新してみます。これで、一旦、ダッシュボードに戻って、もう一回エディターに入って、スタイルを押して、表示スタイルを押すと、多分、これかな?Whisper って書いてますけど、多分これが私が今コピーして増やしたテーマです。なので、もうちょっとそのファイルの中で多分名前を変えたりしなきゃいけないんですけれども、本当にそのファイルのコピペで、こうやってどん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 スタイルを増やすことができるみたいです。はい。はい、じゃあ、テーマに関してはここまでにして、他のアップデートも見ていきましょう。まず、次ですね、テンプレート。石原さん、なるほど。ありがとうございます。他の人が作ったのをもらえるんですね。そうですね。.json ファイルを共有することで、他の人のその、テーマが、テーマというか、スタイルですね。どんどん共有できます。はい。もう一つですね。テンプレートが、新しく、まあ、新しいというか、だいぶ増えました。テンプレートというのは、今私たちこれ、サイトエディターの中にいます。で、ここの黒いボタンを押すと、ここにテンプレートとテンプレートパーツという機能が出てきます。で、私たちが今まで見てたのは上にここホームと出てるんですけど、ホームページのテンプレートを、まあ、見ながら編集してたんですね。で、テーマファイルによって、単一、これ投稿です。投稿のテンプレート。固定ページのテンプレート。例えば、404ページ、何も見つかりませんでしたっていうページのテンプレートとか、アーカイブページのテンプレートとか、まあ、こういったのを、テーマ側で指定することができます。ただ、テーマによっては作成してない場合もあるんです。404がないとか、アーカイブページの、テンプレートがないとか。で、こういった時に、右上の新規追加で、もうユーザーが、こうなんでしょう、こう特別なテンプレートをどんどん足すことができるようになりました。今まではテーマ作成者側が用意したテンプレートを編集はできたんですけど、新しいテンプレートを足すことはできなかったんですね。それが、いろんなフロントページだったり固定ページだったり、例えばカテゴリーページのテンプレートを自分で作っちゃう。カテゴリーページっていうのは従来のテーマだとユーザーはなかなか編集できなかったページなんですね。カテゴリーとかタグとかタクソノミーっていうのは。こういうのもユーザーが自分でテンプレートを作って、編集可能になりました。で、
さらに、カスタムテンプレートというのがあって、これは、説明、カスタムテンプレートはどの投稿や固定ページにも適用できますと。例えば、一つのブログで何種類かの投稿があるとします。例えば、レシピを投稿するときと、写真だけポンと投稿したいときと、長めの記事を投稿したいときに、ご自身でレシピの投稿用のテンプレートと、写真投稿用のテンプレートと、こう記事用のテンプレートと、といった感じで、その様々な投稿テンプレートを用意することもできるんです。今まではこの単一っていう、これが投稿のスタイルを決めちゃって、どの投稿も同じ、単一テンプレートが適用されてたんですけれども、このカスタムテンプレートを使うことで、この投稿にはこのテンプレートを使おう。あの投稿にはこのテンプレートを使おう。というふうに、投稿の中でも、固定ページの中でも、様々なテンプレートを使い分けることが可能になりました。で、ここをお見せするとちょっと時間がかかるので、来月のワークショップでは、このテンプレートに焦点を当てて、テンプレートをどうやって使うか、どうやっていろんなテンプレートを使っていくかというのを、お見せしたいと思います。後でもう一回の宣伝はしますけれども、テンプレートに関しては来月のワークショップでより踏み込んで見ていこうと思います。とりあえず、テンプレートが増えたということ、これに関して何か質問とかないでしょうか。またちょっとテクニカルな内容なので、どうでしょう、ちょっとデベロッパーとか、そういった人にもしかしたら興味があるかもしれないですけど、石原さん、ワクワクと。はい。私はすごく嬉しいです、これ。私、個人ブログでも、写真投稿を出したり、記事の投稿を出したり、様々、あるので、このテンプレートを使い分けて、投稿ごとに、今まで CSS 使ってたんですね。このカテゴリーの時は、これを消すとか、あれを足すとかっていうことをやってたんですけど、これがもうテンプレートで、ダッシュボード内で設定できるので、私個人的には非常に楽しみです。ちょっと話が飛んじゃうかもしれないんですけども、はいはい、自分なりのテンプレートを作る方法なんですけども、既存のテンプレートをどっか変更したくて変更して、はい、それを保存するっていう方法もこれで可能なんでしょうか。はい。例えばですけど、例えばです、この単一テンプレートを残しつつ、これをもとに編集した新たなテンプレートを作るっていう、そういうことですよね。これをコピーするってことはできないんですけど、ちょっとやってみましょう。ワードプレスのこの右上の3つ点を押すと、すべてのブロックをコピーというのがあります。なので、これをコピーして、戻り、新規追加のカスタムテンプレートで、昨日すいません、このテンプレート名日本語にしたらバグって動かなくなったので、英語に入力しますけれども、ちょっと一旦これを全部消しますね。これを全部消して、で、先ほどコピーしたブロックを貼り付けると、やってきました。だからこれで多分テンプレートを元にこっちに持ってきて、で、これにいろいろ編集を加えて、例えばテキストの文字を青くして、背景をこうして、で、保存をすると、テンプレートに戻ると、単一っていうのを残しつつ、カスタムテンプレートというのができました。なので、答えとしては可能です。ちょっと回りくどいんですけど、コピペをするとできます。はい。テンプレート、来月ぜひまたご参加いただき、詳しく見ていきたいと思います。あの、はい、どうぞどうぞ。
来月参加しますけども、ちょっと一言だけ。あ、いいですよ、はい。そうすると、今のなさったことなんですけど、ブロックにコピペしたんですか？ですね。今やったやり方ですか？コピーしたやつをブロックにコピペしたんですかね？そして、ごめんなさい、ちょっと細かいやつ。いや、大丈夫です。ですね、もう一回これなしにして、ページを、テンプレートなしにしても、どうしても段落ブロックが一個残ってるんあ、です。段落ブロックこれはに。で、もうここにです。この段落ブロックに右クリックのペーストを。わかりました。ああ、わかりました。ありがとうございます。こういった感じで可能です。保存して。では、次なんですけど、デザインツールによる一貫性とコントロールの向上。で、ブロックの、右側の設定、たくさん設定があると思います。で、今までこれが一貫してなかったんですね。このブロックにはこの設定があるのに、あのブロックにはその設定がないといった感じで、そのボーダーをつけるにしても、角を丸くするにしても、一貫性がなかった。で、今回のアップデートで、まず一つ、適用可能なブロック全部に同じデザインツールをつけましょうということが決まりました。で、まだまだちょっと作業中ではあるんですが、だいぶその一貫性が出ました。ちょっと具体例を見ていきたいと思うんですけど、タイポグラフィツールというのがあります。これは、フォントを変えるとか、フォントのサイズを変える、文字の間隔を変えるとか、こういったその文字に関する、ツール。で、これは、あのブロックについてたり、こっちについてなかったりという感じだったんですけれども、ここに表示されているブロック全部に、同じタイポグラフィーツールを全部、作っていきましょうということが、ワードプレスプロジェクトの方で提言されました。で、今現在、この6.1の更新で85.71%完成と。なので、100%ではないんですけど、近い将来、このどのブロックを開いても、いつも同じタイポグラフィーの設定が見えるようになる日が来ます。ので、6.1でだいぶこれは進んだんですけど、もうちょっと先で完全に実装されるという感じです。今、タイポグラフィーだったんですけど、寸法ツール、そのパディングだったり、マージンだったり、もう一つ、ブロックの間隔、ブロックエディターになって、私が個人的に気になってたのは、ブロックとブロックの間に隙間が絶対できるんですね。で、あの隙間を減らしたいとか増やしたいというのが当初のブロックエディターではできなかったんですけど、こういったその寸法に関するツールも、これらブロック全部に実装していきましょうということが決まりました。で、今まだちょっと54%なんですけど、近い将来、どのブロックでも、ブロックの間隔が調整可能になるはずです。それから、色ツール。テキスト、背景、リンクごとに、色を変更していく。このツールも、これだけのブロックに実装しましょうと決まって、今、実装が65%くらいです。レイアウトツール。左寄せにするのか、中央揃いにするのか。行いっぱいいっぱいになったら、複数行に折り返して表示させるのか。今までは、行ブロックと縦積みブロックを駆使して、横につなげたり、縦に積んだりっていうことを結構やってきたんですけど、その行ブロック、縦積みブロックに入れなくても、もう直接それぞれのブロックの中で、そういった、レイアウトの指定ができるようになります。これもまだ実装50%なんですけど、いつか近い将来、どのブロックでも可能になります。そしてもう一つが枠線のツールですね。枠線をつけるかつけないか。また、
角を丸くするかどうかといったのも、これらブロック全部で必ず実証しましょうということが決まりました。なので 6.1 のワードプレスではだいぶ、実装は進んだんですけれども、まだ 100% ではないので、今後の更新にも期待していきます。はい、佐野さん、ブロックの間隔を調整できるのはすごい。もう私はずっとそれを待ってました。ちょっとお見せしましょうか。新しい固定ページで、例えば、ギャラリーブロックを入れて、適当にギャラリーを、はい、今これギャラリーを追加したんですけれども、こうしてと、ここにブロックの間隔設定ができました。このブロックの間隔というのは、こう画像と画像の間のこれなんです。これを0から、まあ、増やしていったり、このカクカク調整するのが嫌な人は、この設定を押すことでもっとスムーズに、もうピクセル単位で、変更することが可能です。これを例えばパーセントとか、いろいろこう単位は変えることができます。さらにここの、リンクを押すと、縦の隙間、そして横の隙間ごとに調整することも可能です。で、まあ、今これギャラリーを一例に取り上げたんですけど、例えばカラムブロックですとか、あとグループブロックも確か、この設定があります。なので、段落1、段落2。ちょっと見やすくするために背景色をつけますけれども、今デフォルトでここにどうしても間隔が入るんですね。これはテーマファイルの方で決まっているものなんですけれども、この2つをグループ化しちゃいます。で、グループ化するとブロックの間隔ができるので、0にしてこれをくっつけて、で、さらにこう、もっともっと広げるとか、こういったことも、可能になってます。なので、今は、まあ、私、これを調整したいときは、グループの中に入れて、グループの間隔を変えてるんですけど、グループに入れなくても、ここの間隔が、まあ、変更可能なブロックが増えていくっていう感じですね。はい。はい、としさん、まだはっきりと断言はできませんが、現在は有料テーマやプラグインでしかできないことが、今後はデフォルトテーマでもできる感じになりそうですね。そう思います。だいぶ増えてきていると思います。で、ある意味その、今まで有料テーマやプラグインを作成してた側からすると、まあ、ちょっと迷惑なんでしょうかね。自分のその製品の価値を、別なとこでこう生み出していかなきゃいけない。そういったちょっとこう、まあ、視点の変更なんですかね、が必要になるんですけれども、一般ユーザーからすると、確かにお金を出さなくても、一般のテーマ、もうコアのワードプレスでこれが変更できる、っていうのは、まあ、嬉しいことかなと思います。はい。では、他にも、続けて見ていきます。まだ質問があればぜひチャットに入れてください。次ですね。簡単にメニューを管理となっています。従来のワードプレスはカスタマイザーの中でメニューを作るんですね。メニューを作ったり、そのメニューアイテムを増やしたり減らしたり。これが、もうそのエディター内部でだいぶ、完結するようになりました。で、それがこのナビゲーションブロックです。ちょっとこれもまたお見せしようと思うんですけれども、ちょっと新しいページを作ってみましょう。で、今固定ページを開きました。で、ナビゲーションブロックは、固定ページや投稿にも加えることができます。もう、サイトのどこにでもナビゲーションブロックを入れることができるんですね。ナビゲーション。で、
メニューが、こちらを見ていただくと、今すでに3つ用意されています。ヘッダーナビゲーション。これ多分テーマで用意されたメニューですね。真ん中にロゴが来て、こういうヘッダーナビゲーションがあり、ナビゲーション1と2は、ちょっとこれはどこでできたかわかんないですけど、今空っぽです。で、今までだとメニューの変更はカスタマイザーでだいぶやってたところ、このエディターの中でもできちゃいます。例えばこのナビゲーション、このメニューに、何か足していきましょう。ページを、足していって、例えば、ちょっとソーシャルアイコンを、ワードプレスのアイコンを足して、で、ここに検索ボックス、なんか下に来ちゃったけど、これを減らして、はい、こんな感じで、今、私何をしていたかというと、ナビゲーションというメニューの中身をエディターの中で編集してたんです。で、これで、例えばヘッダーナビゲーションに戻ると、先ほども見てた、テーマが用意したメニューに変える、戻すこともできますし、ナビゲーションとやると、今作った新しい、ナビゲーションにも変えられます。で、これまた一つ一つブロックなので、今これ検索ブロッククリックして、右でそのブロックの設定を変えたり、ソーシャルアイコンも、まあ、ここで、設定を変えたり、そのメニューのレイアウトをエディターの中で変更が可能になりました。で、新しい新規メニューもここですぐ作れちゃいます。なので、ナビゲーション3というのを作って、新しいメニューを作ろうということができます。あとは、ですね、これですね、モバイルの場合、今これ、ちょっと中央ぞろいにしますけど、今これをモバイルの場合は、線2本にするという設定になっています。プレビューのモバイルにすると、こうなりました。で、これを押すと、モバイルメニューが出ると。ちょっと、細かいことなんですけど、この2本線を3本線に変えたり、あるいは、モバイルだけじゃなくて、常時、この3本線にしたいといった設定も、ここで変更が可能です。プレビューをデスクトップに戻すと、今これ常時3本線なのでメニューがこうなっています。これをモバイルだけとか、モバイルの場合も、3本線にはしないでほしい。といって、まあ、こういう感じでメニューを表示することも可能です。あとは、メニューの色味ですね。そのサブメニューの色をどうするかとか、背景色をどうするか。で、またブロックの間隔とか。こういった設定もナビゲーションブロックの中で変更が可能になりました。なのでメニューのデザインとかレイアウトもユーザー側がいろいろ変更可能という形です。はい。ナビゲーションブロックについて何か質問とかこれを見せてほしいというそういうことはないでしょうか。大丈夫そうですかね。はい、どうぞどうぞ。質問。私、この今見せていただいたブロックエディターのやり方に不慣れなんですけども、今やった作業っていうのは、はい、ナビゲーションブロックというのを作ったっていう、ナビゲーションブロックを編集したっていう話なんですね、これは。はい、はい。そしてこういう、ナビゲーションブロックを組み立てて他の大きなページを作るということに行くわけですね。そうです。ちょっとそうですね、表面も見てみましょう。こうして今作ったのがナビゲーションブロックというページで、ここにナビゲーションメニューが入ってます。で、サイトの上にもこれ別なメニューが設定されてるんですね。なので、まずこういった感じで、
メニューを一つの画面にいくつもいくつも並べることが可能です。で、例えばこの上の今こちらで作ってしまったメニューを本当はサイトの上に持ってきたいといった時も、今まではそのカスタマイザーっていうものに入ってそこでメニューを変えたりだったんですけど、そうしなくてもエディターの方で変更が可能です。ですね。このナビゲーションを、ナビゲーション、さっき作ってたのはこれでしたっけ？さっき作ったメニューもここに出てきてますね。なので、ナビゲーションブロック、今これサイトエディター内の、サイトエディター内の、ナビゲーションを、に、先ほど作った、メニューを適用させて、保存をすると、こちら更新しますと、ここで作ったメニューをサイト全体にも適用できたと。まあ、全部そのエディターの中で完結するっていうのが、一番の醍醐味だと思います。カスタマイザーに移動とかしなくても、エディターの中でメニューの編集も可能になったと。はい。ありがとうございます。わかりました。はい。はい。トシさん、ベンさんが運営されているブログの URL をお知らせいただいていいですか？内容とかブログ。なるほど。はい。私の個人ブログ、共有しても全然問題ないんですけど、英語なんですね。今ちょっとズームのチャットに流しますけれども、こちらもサイトエディターを使って、作りました。なので、例えば、これテーマは2022だった気がします。もうなんか跡形もなく消えてしまってるんですけど、上にヘッダーを持ってきて、ナビゲーションをその下に置いて、サブメニューの背景色もこう設定して、こちらで投稿が出て、という感じで、ちょっとプロのデザイナーさんが見ると、なんて言われるかわかんないんですけど、はい。はい、紹介します。はい、メニューでした。あと、ちょっとですね。まだ3つぐらい。ちょっと、先進みます。これ、非常に細かい点なんですけれども、その右の、エディターの右の設定画面が今後非常に重要になってきます。で、どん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 設定を増やそうという話なので、ちょっと整理をしましょうという動きがありました。で、これが、6.0 までのレイアウトで、こちらが 6.1 のレイアウトです。まあ、非常に細かい話なんですけど、例えばこういった、ドロップダウンのメニューが全部同じ幅になりました。で、なんか右に寄ってたり左に寄ってたりしてたこれを、全部こう、いっぱいいっぱいに伸ばそうっていう、まあ、こういった設定画面のビジュアルが変更になりました。で、これは 6.1 の内容じゃないんですけど、今後設定が増えたときに、右のその設定、サイドバーを、だいぶスクロールしないと、行きたい設定にたどり着けないということが考えられるので、このサイドバー内に設定、ブロック設定をさらにタブ化しよう、みたいなことが今検討されています。どうにかして右のサイドバーが使いやすいようにってことなので、まあ、今後、ここのビジュアルは、もっともっと改良が重なって、良くなっていくと期待されます。はい。あと多分、三つですね。はい。ブロックのロック機能を皆さん使ったことあるでしょうか？ブロックにロック機能というのがあります。で、私これ、自分のブログでは正直使ったことないんですけれども、もしかすると、テーマのデザイナーさんとかが使えるかなと思います。ちょっと新しいページを作ってみますが、ロック機能で、3月1、3月3。で、ロック機能というのは、この右の、点3つを押すと、ここにロックというのが出ます。で、
移動の無効化と削除を防止というのが6です。中身の変更を6することはできません。なので6しても中身の変更はできるんですけど、例えば、移動の無効化。ここに注目してほしいんですけど、この上矢印、下矢印でブロックの移動が可能なのを、ロックをかけちゃうと、この上下移動ができなくなってしまうんですね。で、まあ、こっちが動かせちゃったら、なんか意味ない気もするんですけど、とりあえず、これは移動が、できなくなりました。あとは、通常は、この点3つをして、段落を削除っていうのが、ここにあるんですけれども、ロックで削除防止を設定すると、削除することもできなくなります。で、今これはまあ一つの段落、ブロックにかけたんですけど、例えばそのテーマ作成者側で、どうしてもこのブロックたちは移動してほしくないとか、やっぱりそのテーマ上をこれは削除してほしくないっていうのがあれば、ブロックをロックして、それを制限することができます。で、これは前からあった機能です。今回新しくできたのは、内部ブロックに対して一括でロックを割り当てるということなんです。どういうことかというと、これを複製と。例えば、この段落3、3つを、グループ化します。はい。で、今グループ化されています。で、6.0 までは、例えばこの3つをどうしても動かしてほしくないっていうときは、一つずつロックをかけていかなきゃいけなかったんですね。で、この 6.1 は、グループ、その親のグループにロックをかけるときに、内部のすべてのブロックに適用ということができます。で、これで、グループにロックをかけたときに、中のブロックも全部ロックがかかったと。まあ、ちょっと操作性が良くなったってことですね。だから中のブロックを、ユーザーさんは移動もできないし、削除もできないという形になっています。はい。まあ、ロック機能。私は個人的には使ったことないですけど、こういったことができます。もう一つ今回結構話題になったのは、流体タイポグラフィーというものです。で、従来のそのテーマの設定方法だと、その CSS ファイル、プログラミングファイルの中で、メディアポートを設定して、その画面の幅がこれ以下の時は、例えば文字の大きさはこれ。こっからここの間は文字の大きさはこれ。で、それ以上の時は文字の大きさはこれ。というふうに、段階的に大きさを設定しなければいけなかったんですけれども、今回の流体タイポグラフィーで、最小と最大を設定して、あとは画面の大きさに合わせて流動的にその一番いい大きさを決定することが可能になりました。なので、まあ、本当に手の込んだテーマだと、多分そのメディアポートに合わせた段階がもう5段階、6段階とか、まあ、どんどん増やそうと思えば増やせたんですね。それを今は一つのある意味数式で、最小この値、最大この値の中で、動くようにしてください。フォントが大きくなったりするようにしてくださいという設定が可能になりました。で、今はこれはまだエディターの中ではいじることはできません。これはあくまでもテーマファイルの中で、流体タイポグラフィーを設定可能になったという機能です。将来的にはエディターにも来るかなと私は期待しているんですけれども、今はとりあえず、テーマ作成者が、テーマファイルの中にこういった設定ができるようになりました。はい。まあ、いい感じですよね。多分、入力しなきゃいけないソースコードがちょっと減るので、嬉しいかなと思います。で、最後です。これは、これもまた私嬉しいことなので、一般のユーザーの人にもすごく嬉しいアップデートです。内部ブロックを使ったリッチなリストや引用文の作成。もうこれは、お見せしようと思います。ですね。これは新しいページでお見せしようと思いますが、引用。
リスト。はい。これ、引用ブロックですね。これは引用です。で、従来は、こうやって段落ブロックをどんどん、段落を足していって、これは引用元です。という、こういう引用しかできなかったんですけれども、今回のアップデートで、引用の中に、どの種類のブロックも足すことができるようになりました。例えばなので、ここで、ヘディング、見出しブロックを足して、引用の見出しです。といった感じで、これ引用の中に見出しがついてるんですね。とか、もうあのブロックは何でも足すことができるので、ここに、画像ブロックを入れたり、おお、これじゃないな。画像ブロックを、足したり、これ全部引用の中なんですね。なんならですね、引用の中に引用を足すこともできるんです。で、これがもう、何段も行くんですね。で、こちらを見ていただくと、引用ブロックの中に入ってます。で、今までは、もしこういった、ちょっと複雑な引用を作るときは、多分別な手法されてたと思います。私は、複数のブロックをグループ化して、背景色を変えるとか、ちょっとその引用だってことを別な手法で見せてたんですけど、アクセシビリティの観点から、引用は引用ブロックの中で完結できるといいです。引用ブロックを使うと、そのアクセシビリティ的にもこれは引用ですっていうのがソースコードに入るんですね。なので他の手法で引用を作っちゃうよりかは、引用ブロックの中でいろいろなブロックを使って引用を作る方がそういうメリットがあります。これは私見て本当に嬉しかったアップデートでした。で、もう一つが、リストブロックなんですけれども、もし今までは、この順番を入れ替えたいってなると、こっちをコピーして、こっちに貼り付けて、こう入れ替えて、で、これを消すみたいな、こういうまどろっこしい操作が必要だったんですね。今はリストの中の項目一個一個がブロックになったので、ここで簡単にリスト項目の順番を入れ替えることが可能になりました。これが例えば、右に入っている場合も、この2つをここで入れ替えたりとか、こういったことが可能になりました。これも操作性の向上ですけど、一つリストブロックのまどろっこしいところだったので、個人的に更新されて大変嬉しかったです。はい。最後、少しちょっと早口になってしまったんですけど、いかがでしたでしょうか。何か質問とか、これもう少し説明してほしいとか、そういったことはないでしょうか。はい。今のリストなんですけども、その当然そのリストの間隔も調整できるということですね。ちょっと見てみましょう。リストの間隔が、パディングマージン。今はまだ間隔がないです。設定が。だから多分それは今後実装される内容になると思います。あるとしたらここです。寸法のパディングマージンの下にブロック間隔っていうのがあるはずなので、もしこれを、これグループブロックにできる、これはできない。これを、グループ化して、グループブロックの、ブロックの間隔を、いや、うまくいかないですね。うん、まだできません。はい。はい。残念です。
はい、それでは時間になりましたので今日はここまでにしたいと思います。次回、あ、石原さん、ちょっと今質問を読みします。ちょっと待ってください。次回は1月13日金曜日、14日土曜日にまた2回、サイトエディターでのテンプレート編集になれようというテーマでやってみたいと思います。特にその今日少しお話しした投稿用のテンプレートをいくつか用意して、同じブログの中でこの投稿にはあのテンプレート、この投稿にはあのテンプレートというふうにテンプレートを使い分けられるようになったので、まあ、それをまた実際にここで実演しながら皆さんにお見せしようと思います。はい、石原さんの質問は録画止めてからお答えしたいと思います。とりあえず皆さん今日もご参加ありがとうございました。また今後もぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。